ても暑いね、この星って。あんまりわがまま言わないでくださいね、ユナ。暑いなぁ、もう。Thank you.
こんにちは。私、神楽坂ユナって言います。私のこと嫌いですか？もしそうだったらごめんなさい。私はジングジしおりと申します。とてもおっとりしていらっしゃるんですね。素敵ですね。あたしなんかおちょこちょいで困ってるっていうのに。嫌いだなんてそんな。ユナさんのことは尊敬してましたの。あ、そっか。さっき言ったことにご返事してくれたんだ。なんだか感激。くださいませ。しおりさんってお嬢様なんですって。ございませんのよ。
も本当のお嬢様ってこれくらいおっとりしてるのかもね。私っていつもおちょこちょいだからな。ここから先はお通しできませんの。え？どうしてですか？それはですね、私は暗黒お嬢様13人衆のおっとりのしおりだからだと思います。え？やっぱり。どうしても戦わなきゃダメですか？そうしなきゃダメなんですよ。私あんまりそんな気持ちになれないんだけど。実は私もそうなんです。じゃあ、やめませんか？でも、それもいけないんじゃないかな。そうですか。じゃあ失礼して行かせていただきます。ではユナさんなんか私のお友達にしちゃうんだからですよ。
しおりさん、あなたのそのおっとりした性格、私も見習いたいと思います。ユナは見習わなくても十分だと思いますけど。私こんなに暑いのって我慢。ユナ、そんなこと言わないで、もう少し。ああ、喉が渇いた。冷たいジュースが飲みたい。アイスクリームが食べたい。本当に宇宙の危機は救われるのだろうか。もう私こんなに暑いのって我慢できない。ユナ、そんなこと言わないで、もう少し歩きましょうよ。ああ、喉が渇いた。冷たいジュースが飲みたい。アイスクリームが食べたい。本当に宇宙の危機は救われるのだろうか。ジャングルなんて入りたくないよ。ユナ、私がいれば大丈夫よ。乗り心地はいかがかしら。わーい、早い早い。涼しくて気持ちいいよ。